么这期视频呢，我们主要来听一下九格加蓝宝卓的这么样9种不同的变声模式音效哈。アグレイターに光が、我々も本当に自分がすべきことをする。地球の怪人はこれを恐れていた。くっそ、人間はつくづく愚かだぜ。それでも地球は俺に光を預けるというのか。アグレイターに光が、地球の怪人はこれを恐れていた。くっそ、人間はつくづく愚かだぜ。それでも地球は俺に光を預けるというのか。本当に青く美しい星だ。ああ、この輝きを僕と君の力で守り抜いたんだ。そうだな。だが俺たちだけじゃない。ああ、そう、この地球を守るのはウルトラマンだけじゃない。この星に生きるみんなの思いが俺たちの力になる。だから忘れないでほしい。平和を願う君たちがいる限り、俺たちウルトラマンは力の限り戦い続けるんだ。地球よ、もう一度俺に力をくれ。